第7試合、本日のセミファイナル、キックボクシングアンダー 55kg 3分3ラウンドを行います。まずは青コーナーに達弘ハリケーン選手の入場です。対する赤コーナーよりタイガー奇跡選手の入場です。なおこの試合はタイガー奇跡選手計量 300g オーバーによりマイナス1ポイントにて行われます。ラウンド1、
再開します。第1ラウンド終了です。セコンドダウン、セコンドダウン。ラウンド2。タイムストップ。再開します。
客様の声を出しての声援はご遠慮ください。またマスクの着用を必ずお願いいたします。マスクは鼻までしっかりと覆っていただいて、ご観戦いただきますようにお願いいたします。セコンドアウト、セコンドアウト。ラウンド3、ラストラウンド。試合終了。判定に入ります。判定の結果をお知らせいたします。3対0をもちまして勝者青コーナー達弘愛犬。
どうも、ハリケーンジムの達井のハリケーンです。まず相手してくれたタイガーさん、ありがとうございました。大会に呼んでくださった AFC の皆さん、ありがとうございました。ちょっと今回こんな変な試合しちゃったんですけど、もしよかったら僕の階級でベルトを作ってタイトルマッチ1回やらせてください。お願いします。